つも動画を見てくれて本当にありがとう。今日は ASMR 用の焚き火の音声を遠方に収録しに行ってくるので、初めてのメッセージ動画にしてみたよ。外の収録初めてだから公開できるクオリティになるかはまだわからないけど、今後の焚き火 ASMR 七五楽しみにしててね。それでは、バイバーイ。